小学校2年生の時に友達に誘われました。桜島ミニバスケット。小学校6年生の時に東海大会で優勝できたこと。メリノールです。全国大会で優勝できたことです。開成館とよく練習試合とかすることが多くて、開成館のプレー見たりチームの雰囲気見て、自分もこんなとこでプレーしたいなと思ったから開成館にしました。上下関係あるけどあんまり関係なくプレーできるからとてもやりやすいです。リバウンドとかディフェンスとかその泥臭いところで頑張れるところだと思います。1年の時に比べて個人的に成長できたし、チーム的にも成長できてたかなって思います。全国ベスト4です。